2月2日水曜日、乳川保育園で黒豆ご飯作りがありました。これは野外活動の一環として行われたもので、節分の前日に鬼の嫌いな豆を食べて強い気持ちで次の日を迎えようというものです。まずはかまどの火の準備から。5歳児が中心となって協力し合いながら作業を進めていきました。黒豆ご飯の黒豆は市販のもののほか、去年の6月に園庭内に種をまいて11月に収穫したものを使いました。豆をね、一回茹で戻します。熱湯で豆を戻したら2升分のお米研ぎです。家でお手伝いしているという子もいて、慣れた手つきでお米を流してしまわないように注意しながら研いでいきました。その間もかまどの火が消えてしまわないよう、園児たちは薪を足して火加減を調整します。黒豆ご飯を炊き込んでいる間、翌日の節分行事で使う豆まき用の大豆を交代で楽しそうに煎っていた園児たち。黒豆ご飯が炊き上がると嬉しそうに釜の中を覗き込んでいました。待ってくださいね。食べたいけどね。森夏美園長はこれらの体験を通して、火は危険な反面、私たちの生活に欠かせないエネルギー源であることを知ってほしいです。そして自分がやりたいと思うことを自らの意思で行動し、積極的に関わろうとする姿勢を身につけてほしいですと話していました。中には豆が苦手という子も見られましたが、炊きたての黒豆ご飯を見た瞬間、とてもいい香り、お豆をたくさん入れてほしいと話すなど、皆さん最後の一粒まで美味しそうに味わっていました。